さあ、本日もかましちゃいますか。本日も順調に生きり立っておりますね。私が今回使用しているのはレイスです。ニンニン。なんだこいつ。綺麗な容姿、華麗な動き、軽やかな足さばきで敵の懐に潜り込み、速攻逃げる。逃げんな。ニンニン。さっきからその安直な語尾、カッコクソみたいな語尾やめてくれませんかね。あ、見てください。あそこ開いてますよ。ほんまや、バンカーの扉が開いてるいうことは、進んだ先に敵がいるかもしれんな。バンカー？ああ、私アプローチショット得意ですよ。ちげえよ、こっちのバンカーじゃねえよ。目の前のエリアはゲーム内の地名がバンカーつうんだよ。まあまあ任せてくださいよ、ベイビーたち。取ってつけたキャラが花輪くん風なのは選択肢誤ったからか。このレイスパイセンのウルトで花輪くんを切る。ドエライモンを切るな。先陣を切れや。まあとりあえずこのポータルを目につかないと。ノー、あくん早逃げる。ただの逃げ。お、さすがレイスくんや。1対3でも安定して逃げられるな。トリマシルセルチャージ相手チョリス。驚きのうざさ。へーへーグレネード、へーへーグレネード。驚きのうざさ。威嚇下げすぎてからのポータルアップ。はい、はいじゃないが。こんにちは、ゆかり先生です。こんにちは、絆あかりです。さあ、今回もバシッとエイペックスやっていきましょうかね。大丈夫かいな。大丈夫、大丈夫。前回だってちゃんとチャンピオン取ったじゃないですか。あ、見事なキャリーっぷりあったな。そうでしょう、そうでしょう。えへへへへへへ。脳天打ち抜かれればいいのに。まあまあ、今回は、ちゃんと練習してきたのでもう満杯。心配や、私 FPS って、エイペックスが初めてなんですけど、このゲームはとても面白いと思います。お、ええやん、どんなところが面白いんや。やっぱりこのゲームのメインどころでもある。格闘戦ですかね。あれ、いつ話題がすれ違ったんだろう。放て、10センチの爆弾。わかりづらいネタを使うな。銃を拾って撃鉄で殴れ。殴んな、起こせや。うなれ、必殺竜巻旋風脚。ボケんのをやめろやー。さあやっていきますか。不安しかないんやけど。大丈夫ですよ、今回私はバンガロールちゃんを使っていきます。スモークからのローリングサンダーで敵をズバッと一網打尽。やっちまいましょう。不安しかないんやけど。さあどこ行くんや。まあとりあえずバンカー行きましょうかね。先生ほんまバンカー好きやな。今回の試合だといい感じに敵もいなそうな位置ですし、いいんじゃないでしょうか。まあせやな、激戦区にはなりそうな位置ではないわな。というわけでゆっくりアイテムあさりに精を出しましょうかね。はい、サプライボックスの目の前に華麗に着地。ええぞええぞ、頑張り。敵いるじゃないですか。あれま、お色位置かぶってもうたか。あ、あんだろ、奥に行きやがったな。おえなんか後ろから殴られている気がするが気にすんな。もちゃんピークゲット。やったやん、先生にぴったりある。それと、めちゃめちゃ殴られてる気がする。あかん、めちゃめちゃ殴られてるで。あ、大丈夫や、まだ仲間がいるやろ。なんとかなる。おいおいやべえよ、あいつら行っちまってんて。殴りかかるスピードが違うんですが、あれがほんまの竜巻旋風脚ですかね。援軍も来たし、なんとか倒しましたね。よっしゃ、このまま生き返らせてもらえて。後ろからなんか来とるやんと気づいたみたいやで。おいおいやべえよ、あいつら行っちまってんて。あのほとばしるスピードがどこから溢れてるんや。ノー、なんかガス置いてあるんですけど。いつの間に置いたんや。せやかんあかん、このままやたがないしや。そう、ありがたいけど体力的に大丈夫ですかね。お、なんとかガスはやんだみたいやな。とりあえずオクタンを蘇らせて。で、ホルデ、そこにおるで。よっしゃー、このモザンキンク様のサビにしてやる。サビにならんよう気をつけるんやで。うらー、ガス邪魔ー。やっぱりバンカーでコースティックおると強いな。こっちも満身創痍やし、一旦引くのがええんちゃう。ち、命拾いしたな。先生最後まで生き残るんですよ。言っておくけど、この中で一番最初にダウンしてたのはあんたやからな。一旦落ち着きましたね。せやな、一時はどうなるかと思ったわ。ところでバンガロールちゃんの使い心地はどんな感じや。使いやすいか。ええ、いい感じですよ。あと、あと食べたいですね、焼きそば。お前今どこを見てそう思ったか言ってみ。結構ウェーブかかってますよね。焼きそば。お前今どこを見てそう思ったか言ってみ。チチレメン。お前今どこ見てその単語を思いついたか言ってみ。最近ではイカスミ焼きそばとかいう黒い焼きそばもあるらしいで。え、これのことですか。ちげえよ、それはれっきとした毛髪だよ。てかお前バンガロールの髪の毛を焼きそばと認識するのやめろや。ちなみになんやが、はい、レイスのアルティメットはポータル展開やったけど、バンガロールのアルティメットはなんなん。それは空中からの支援射撃ですね。おう、空強そうやな。でも支援って誰がしてくれてるんやろうな。そりゃ UFO とペヤングと札幌一番が援護を。何焼きそば仲間連れてきとんねん。てか一人ラーメン混ざってんじゃねえか。せめて面類統一しろや。さあ場面が飛びまして、残り3部隊。飛びすぎ。いやでもあの後ほんまに誰とも会わなかったな。ぶっちゃけちょっとくらいは戦っておかないと物資が弱いんですよね。せやな。まあでもここまで来たらしゃあない。この装備でやったるしかないやろ。そうですね、また私のリボルバーが火を吹いちゃうから仕方ないですね。まあ吹くだけですけどね。てかウィングマン、ウィングマンってどんだけ翼授かりたいねん。ええ加減にしろや。暇ですね。せやな、もうエリアも相当狭くなっているはずやのになかなか快適せんな。まあ残り3部隊やから、みんな玉狙いで祈ってるんやろな。エリア縮小来ましたね。ふむ、そろそろ来そうやな。とりあえずエリア内の家取って戸締まりして。戸締まりは大事やな。
銃声や来た、ツッコミー、部屋感あかん、トレネードクトルで任せてくださいよ。華麗な私のバニシングステップで爆風を過去に置き去りにクリーンヒットしてるんですが、それは一旦シールド回復しましょう。せやな。あ、あかりちゃん、あかりちゃん、今思い出したんですけど、おう、ライフラインがシールドをチャージする時のセリフって、ドスケベマシンサリチャージって聞こえますよね。この局面でその情報いる、この局面でこの参考映像いる、うらーさあ当たった、志が低すぎるわ、さあうらお、ええー、やん、向こうに誰かいましたが隠れちゃいましたね。スモーク焚いてグレネード言っときましょうか。お、なんや成長が見えるな。さあ建物の後ろ回り込んでぶちのめしていきましょうかね。あかん、味方やられても歌でくっそ、見てられましたね。リロード&クリアリングしてからの味方復活、おいおい大丈夫か。最後は見事にいつも通りですね。でも味方が敵を撃ってくれましたよ。で、あと誰が残ってるんや。なんか悠々とミラージュが歩いてきたな。うわ危ない。お、でもいい感じに反撃しとるで。ほら、私が盾になってやりますよ。よっしゃ、妨害したれ。もう少しや。倒したー。であれ、まだいるんですか。いや、ちゃう。多分誰か金シールド持っとるで。よっしゃアイアムエイペックスチャンピオン、うわうっざ、しかも凄まじい成長を遂げておりますね。前回がひどすぎて今回が偉いマジに見えるな。脅威やわ。アイアムエイペックスチャンピオン、まあまあピンチですね、チャンピオンさん。あら、ミラージュさん交戦中やで、早う応援に行ってあげな。任せてくださいよ、この私のグループオブセブンが火を吹きますよ。怖えよ、そんなものが火を吹いたらここら一体消し済みやわ。うらー突撃じゃー、何ちょっとひよってんねん、突撃しろよ。お、なんか銃声が、お前の撃たれてるんだよ。ドアやばいです、やばいです、呼吸です、ええー、よ、そのまま逃げるんや、助けてー、やりきれんもん、さーザバーです、特撮入れてやります。キングオブマヌケ、ああミラージュもやられてしまいました。せやな、もうこの試合はきついかもしれんな。ん？わーい、お前何しとんねん、連結、連結すんな、電車ごっこ懐かしいですね。はい右折します、危なすぎー、はい逆走します、危なすぎー、ただいま銃を持った危険な焼きそばがこちらを睨みつつ、いやはい、はいじゃないが